こんなことはあなたにもまたどなたにも全く言いにくいことです。実はお亀はあの世で成仏ができないのです。私も一緒にその冥土の旅に出てやらないとどうしても成仏ができないようです。お亀は毎晩帰ってきて、私の脇に寝ます。葬式の日から毎晩。来ない晩はありません。様子や行いは生きていた時と全く同じですから。それから、いつでも、自分の来ることを誰にも言わないようにと申します。私にも死んでもらいたいのでしょう。